本日は柔らかラブビリヤニのセットをチョイス。色鮮やかなビリヤニが目の前に広がり、オレンジやトマト、大きめカットの玉ねぎが印象的。サラダ、ラッサムスープ、ライタやさらに豆のカレーはサービスで本日もいただきます。まずはそのままビリヤニの方を一口。一気に口に広がる強めのスパイスの香りで本日もうまし。